おはよう。あ、ちょっと待って。聞いて、机の いや、バカだな。聞いて、違うの聞いて。なんか、卓上扇風機みたいなやつを買ってさ、最近で、どこに置こうかなって、ここ、違うな、ここ、ここ一番風、自分に当たるじゃんって言って、なぜか知らないけど、マイクの上に置いといたんだけど、ダメだよね、それは。あ、ここ安定するじゃんって言って、今置いといた、ごめん。ダメだよ、みんなも。ダメだよ。疲れてたな、ちょっと。疲れてたかも。え、すごい音した？ごめんね。でもマイクの上に扇風機置いたら、そんな音鳴るんだ。学んだね。わかった。もう乗せない。もう乗せないから大丈夫だよ。ごめん。ブオーって言ってた。恥ずかしい。超恥ずかしいじゃん。めっちゃこいつ自分に風当ててる。何も考えずに、あ、マイクの上だと、さすがにダメだよなって思わなかったもん、一切。怖いね。